ママ水筒を落としてここ割れて壊しちゃった。まあ仕方ない、そんなこともあるよ。ということでホームセンターで W リング買ってきました。まずはパパに力技で残った部分を壊してもらう。そこに W リングを通していきます。元の通りにショルダーを取り付けて、聖荷重3だから600入る水筒なら十分耐えてくれるだろう。治ってよかったねジュラルドンよ。これからも見守り頼むぞ。